シネマアミーゴ代表の長島源です。今日は2020年の4月の1日で、本当は映画プリズンサークルの、上映と監督トークをシネマアミーゴで予定していたのですが、今回のコロナウイルス騒ぎの中で、シネマアミーゴを今日から、24日まで一旦クローズするということを決めました。でその代わりというわけではないですが、坂上香織監督の、インタビューをこのインターネット上で行って、それを こちらの動画で公開できればと思います。まずは、じゃあもうすでにあの隣でつないでるので坂上監督です。どうも今日よろしくお願いします。はい、こんにちは。どうもよろしくお願いします。はい、じゃあちょっと早速なんですけれども、まずちょっとこの動画で初めてプリズンサークルのことを知った方というのもいらっしゃると思うので、簡単な作品の紹介をしていただければと思います。プリズンサークルという映画はですね、島根県にある、島根朝日社会復帰促進センターと呼ばれる、官と、民間が両方でこう共同している官民共同型の刑務所を舞台にしています。で島根朝日社会復帰促進センターっていうのは、その名前から言うように、刑務所っていう名前がついていないんですね。センターというふうに呼ばれていて、そこでは、受刑者の人が、訓練生と呼ばれていて、彼らは訓練をして、社会に復帰していくという位置づけなんですね。でその、訓練生の、人たちが、この映画の中では4名若い人が出ていまして、彼らがこの、プログラムの中で、どう変わっていくかという様子を描いています。で日本の刑務所っていうのは、実は更生プログラムみたいなものっていうのは始まったのはつい最近のことなんです。で、この島根朝日社会復帰促進センターは、そういう更生プログラムっていうものが日本の、法律の中で、位置づけられる、更生は義務として位置づけられるようになってからできた刑務所、新しい刑務所なんですね。でその中に、TC プログラムというのがありまして、T っていうのは、セラピューティック、治療的っていう意味なんですけど、それの頭文字の T で、 C っていうコミュニティの頭文字で、共同体というんですが、回復共同体と呼ばれるプログラムが世界にはあるんですけれども、日本では、この島根朝日社会復帰促進センターにしかないんですが、その TC プログラムの中でこう受刑者の人たちがこう変わっていく様子というものをこの映画では描いています。なので結構その4人の、若い20代の受刑者たちが主人公なんですけれども、彼らがどんなふうに社会の中で生きてきて、でどうやってこの刑務所に行き着いて、で刑務所でどういうふうにこう変わっていこうとしているのかっていうのを結構細かく過程を追っかけています。ありがとうございます。今回この撮影にあたって、まず許可をする取るまでに6年かかったというふうにお伺いしてるんですけれども、一体どういうところに時間がかかったとかとかいうのは、撮影許可まで6年かかってるんですよね。で6年っていうのは、なんでそんなにかかったのかってよく聞かれるんですけれども、いろんな理由があるとは思うんです。でもその一番大きい理由っていうのが、やっぱりこの映画っていうのは日本の国の中で初めて、その刑務所っていう場所を舞台にしたドキュメンタリーを初めてこの映画が撮ったと。そのプリズンサークルの前には、こういう映画がないんですね。なので初めての国内の刑務所の映画ということで、皆さんかなり警戒されたと思うんです。で日本って前例主義って呼ばれていて、前例がないことに対してはとてもこう、億劫になるし動かないんですね。で特に刑務所っていうのは、法務省が管轄しているんですけれども、法務省が前例がないということに対してものすごく怖かったと思うんですね。で、誰もこう企画を受け取ってくださらないんです。で私は初めて行った2009年なんですけれども、やっぱり行ってすごくびっくりしたのは、日本でできないと思っていたその TC のプログラムが日本の刑務所の中でできているということ
ということで、まあ、すごい感動して映画にしたいということで提案書を作ったりしたんですけれども、どこのセクションに行っても前例がないからっていうことで、うちの管轄じゃないからっていうことで、まあ、行ったり来たりっていうことですよね。で、まあ、法務省の方にも霞が関の方にも行って相談したんですけれども、まあ、前例がないから刑務所に行って相談し直してきてくださいみたいなことで、で、まあ、4年間ぐらいそういう状態が続いて、で5年目にしてようやく島根朝日社会福祉センターの方に新しいとても理解のある所長さんがいらっしゃって、その、まあ、センター長と呼びますが、そのセンター長に、まあ、相談して、いろいろこんな風に作りたいんだみたいなビジョンをお話しして、まあ、理解してくださって、でいろいろこう協力してくださって、最終的には同意書っていうものを作ってくださって、でそれでサインをして、判子をして、それでまあ通ったということですね。そうですね、なんかすごいもう映画の中でもね、いろんなこんなことを注意しながら撮ってますっていうこと自体が紹介されてたので、ああなるほどなと思いました。はい。であとはちょっとこの作品の内容以前のところで、今回作品作りにあたってクラウドファンディングを利用されてたかと思うんですけども、はい、まあ、ちょっと利用してみての感想というか、どんなことをその経過で起きたかなとか、そういった話もお伺いできればと思います。はい。クラウドファンディングっていうのはこの作品の前の、トークバックという作品があるんですけれども、アメリカの女性刑務所の中でできた女性ばっかりの演劇の活動なんですけれども、それに関する映画もやはりクラウドファンディングで基本的には資金を集めたんですね。でその時は2014年の作品なので、クラウドファンディングを集めたのは確か2013年だったと思いますが、初めてトライして右も左も分からなかったんですが、すごく面白いなと思ったのは、もちろんお金が必要だから、まあ、クラウドファンディングをやるわけですが、まあ、コレクターと呼ばれる寄付をしてくださる方たちは、まあ、いろんな思いでコレクターになってくださるんですよね。で、まあ、そのコレクターアイテムみたいな、プレゼントみたいなものがに興味を持ってくださる方もいれば、まあ、映画自体に興味を持ってくださったり、あと、まあ、私が女性監督だということで応援したいとか、その作品に出てくるHIV に感染されている女性の方たちを応援したいとか、自分も当事者に近いからとか、まあ、そんないろんな人たちに、まあ、そのクラウドファンディングという場を通してまあ、つながるわけですよね。で、お互いにこうコミュニケーションを取る機会があって、まあ、そういうお金を得る活動を通していろんな人とつながるってことがすごく面白いなと思ったのが、まあ、きっかけで、まあ、今回プリズンサークル の計画を立ち上げた時からクラウドファンディングをしようというふうに思っていました。だけれどもなかなか、まあ刑務所っていうのがですね、情報を外に公開したがらないとかしてはいけないというふうに私たちも言われていたので、撮影開始当初はですね、刑務所で撮影しているということ自体も公にするなと言われていましたので、公にこうクラウドファンディングしていくことは難しかったので、まあ、ずっと我慢して自分たちの、持ち金と、まあ、仲間たちに寄付を呼びかけですね、友達から寄付をもらってなんとかしのいでたんですが、もう最終的にはもうそれでは立ち行かなくなって、お金が本当に、移動費だけでもかなり東京から島根までかかりますので、そういうのが立ち行かなくなってきて、それで、まあ、あと、撮影が数ヶ月っていう時点で、まあ、クラウドファンディングを立ち上げました。でも刑務所の中の情報を明らかにできないというデメリットがありましたので、お金がどれぐらい集まるだろうってすごい心配だったんですけど、ほとんど情報を出さないという刑務所、日本の国内の刑務所の映画を作ってますぐらいしか出せない中で、それでも700万ちょっと集まったんですね。でやっぱりその前の企画をトークバックをやってる時から、応援してくださってる方とか、もっともっと前から私の作品を、いくつか見てくださっていた方とか、
が、坂上の作る作品だったら、大丈夫だろうということで、まあ、信頼してくださって、寄付してくださったと思うんですね。でまた今回もですね、いろんな方たちと、まあ、つながって、昔から知っている人もいれば、この企画を通して、まあ、刑務所の映画だということで関心を持ってくださった方とかもいらっしゃって、そういうつながりができたっていうのがやっぱりすごく面白かったですよね。で、まあ、寄付が集まってからも作品が完成するまで随分時間がかかってしまったんですけど、その間もですね、いろんな人が、まあ、応援してくださって、でコレクターの方たちが時々メールをくださって、頑張っておられますか、でいつできますか、楽しみにしてますよ、まあ、時間がかかるだろうから、まあ、十分思う存分作りたいだけ作って、くださいみたいな、そういうすごくあったかいコメントがたくさん来まして、まあ、そういう意味でも、お金をこうまあ、集めるサイトっていうだけではなく、こう人と人とのこうネットワークみたいなものを作る上で、あと作品っていうものを、まあ、お金を出すっていうことによって、それからそういうふうにこうコミュニケーションを取ることによってみんなでこう作ってる感みたいなものが生まれて非常に面白い体験だというふうに思いました。わかりました。でまあ、今回プリズンサークルを作る前に以前ライファーズという作品を撮られてますね。でそれがアメリカの方の TC のことを描いたドキュメンタリーという説明で大丈夫ですか、はい、でになるかと思うんですけれども、僕も見させて前回トークバックでシネマウィークを鍛えてた時に中井監督にプレゼントしていただいたのでそれも拝見して。いて、まあ、僕もさっきクラウドファンディングの話にちょっと戻ってしまいますけども、まあ、あれを見てたのできっとこれのにこういうのを日本版で作るんだろうなっていうのはすごく想像ができたので、それでシネマアミーゴにもちょっとクラウドファンディング協力させていただいた過程とかあったんですけども、まあ、本当に作品見てテーマ日本のこういう TC の現場で、まあ、本当にねライファーズだといかついアメリカのなんか怒りももうすごい人とかがね、もう自分を全部さらけ出してみたいな光景とかをすごい見たりとかして、でまあそこのところで、まあ、本当日本とアメリカでやっぱり日本でやっぱりそういうもともと内面をみんなの前でさらけ出すっていうこと自体の習慣とかもすごくアメリカとか以上になかったりとかすると思ったんですけれども、まあ、そういったことの違いだったりとか、あとまあ日本とアメリカの刑務所のそもそもの違いだったりとか、ちょっとそのあたりの話をお伺いできればなと思います。はい、まあ、プリズンサークルを作る前にライファーズっていうね作品を作っていたわけですけど、やっぱそのライファーズっていうのはアメリカの、まあ、TC を舞台にしていて、まさに今回のプリズンサークルっていうのはライファーズを、まあ、ご覧になった日本の刑務所関係の方たちがそのアメリカの、まあ、ライファーズを、ある種こう参考にしてですね、アメリカの TC を日本に導入したっていういきさつが実はあるんですね。でプリズンサークルの舞台になっている島根朝日社会復帰促進センターというところでは、ライファーズの映画が、まあ、カリキュラムとして、みんな全員見るっていうことにもなっているので、そういう意味で言うとアメリカの TC があったから日本の TC が生まれたっていうふうに言えると思うんですね。でまあ、ライファーズがあったからプリズンサークルもできたってことが言えると思うんですが、やっぱりその、日本でのその語りの文化と、アメリカでの語りの文化っていうのは、まあ、おっしゃる通り違うと思うんです。で日本の場合はなかなか語るっていうことがしづらいっていうふうにずっと私たちも言われてきたし、そこにこう日本のそういう語らない文化っていうところに、TC っていう対話をベースにしたプログラムっていうのが、まあ、機能するのかとそもそもということはずっと言われてきたし、特にその刑務所っていう日本の社会の中でも最もこう沈黙を強いられる場所にこういう TC っていう対話のプログラムがそもそもちゃんとこう何て言うんですかね、運営できるのかっていう危惧はあったわけですね。で私も刑務所については多分無理だろうっていうふうに思っていました。で刑務所じゃなくて
その刑務所の外からそういう TC のプログラムをやっていけばいいというふうに実は思っていて、2000年代ぐらいからいろんなところにこう働きかけはしていたんです。で、刑務所っていうのは一番最後に入っていくべきところだっていうふうには思っていたんですが、そのライファーズって映画を見て、TC をぜひ日本の刑務所に取り入れたいと思ってくださる方たちがおられて、その方たち の動きで、実際に運営されるようになったわけですよね。で、私もだから日本の中でも一番難しいと思われていたところに実際その2009年からその TC プログラムは運営されているんですが、初めて行ってみて、実際自分の目で見た時に自分のこうできないと思ってた思いがですね覆されたんですよね。目から鱗という感じで、で最初に見たものがそのライファーズっていうアメリカの、DC を舞台にした映画で行われてたものが全くそのまま日本の刑務所の中で、やられてたんですね。で、制服は違うんですけど、日本のその島根朝日の場合は黄色い制服を着ていて、でその顔も形も日本人ですよね。それがアメリカの黒人の、すごいマッチョな人たちとは違うけれども、全くそれが入れ替わって、だけれどもそこでちっちゃいグループになってみんなで一生懸命語り合ってるとか、一生懸命その、自分の体験を掘り下げて、生い立ちについて自分はどんな生い立ちでどんな気持ちで生きてきたかみたいなことを、涙ながらに語るとか、そういう意味で両方とも同じことをやってるわけですよね。でそれが日本でもできてるのを目の当たりにして、衝撃で、で4日ぐらいその刑務所に通ったんですけど、その最後の方でもこれは絶対映画にしなくちゃいけないと、私一人がこれを知って、私一人が監督しているっていう状態ではなくて、やっぱり映画監督なので、それをドキュメンタリーという形にして、世に送り出したいな、私も見届けたいなというふうに思いました。でその2つをこう、ライファーズっていう映画と、プリズンサイクルっていう日本の、刑務所を送ったものを2つこう、アメリカと日本をこう比較してみると、結果的には両方とも TC っていうのが機能するんだなっていうことを、自分でも確認できたんですね。ただやっぱりアメリカの場合はすごく時間がかかる、アメリカでごめんなさい、日本の場合は時間がかかる、語り出すまでにすごく時間がかかるんですよね。であとやっぱり刑務所という場所の制約から、大きな声を上げてはいけないとか、感情表現も、そんなに大きくするとそれは違反に当たってしまうんですね。なのでそういう制約の中で、やらなくてはいけないので、そういう意味では時間もかかるし、表現も穏やかだしっていうところですよね。でもアメリカの場合は時間を、そんなにかけなくても、実はライファーズは2週間ぐらいで刑務所の中は取り終えているんですけど、それぐらいで、ささっと、取っても、いろんなことが、取れてしまうという意味においては、やっぱりその、日本とアメリカの文化の違いっていうのはありますよね。ありがとうございます。本当に僕はちょっとこの映画を見ての僕の感想としてのところになるんですけれども、やっぱりこのサンクチュアリーっていう、本当にもうとにかく自分が批判を受けずに話せる場があるっていうことで、その話したことそのものによって、なんか自分のことを向き合ったりとか、自分のトラウマみたいなものを解消していくみたいなことっていうのが、本当に今回のはたまたま刑務所で犯罪を犯した人が行っの中で行われていることをこれで描いてますけれども、個人的にはこのプロセスそのものが、今の日本だけなのか過去もそうだったのかちょっとわからないですけれども、やっぱそういう場を持てるっていうことが現代社会の中すごく少ないのかなと思っていて、それが持つっていうことによって救われていく感覚っていうのは、これ見ながら自分自身も自分の過去を考えたりとか、すごく向き合うきっかけになる作品でもあったなと思いました。で、ちょっとその、僕ながらこの作品を結構、もちろんいろんな人に見てもらいたいんですけれども、その中でも中学生ぐらいの子とかがこの作品を見ると、実は虐待を受けてるっていうことを本人が自覚してない子とかがこの映画を見ることに受けてるっていうことに気づいたりだとか、それが結果的にね、そういう子はもしかして将来
ね、進んでったら犯罪を犯してしまったかもしれないことが、この映画を 見るだけで何パーセントかの子がその道に走らないような手助けになるような面もすごくあるんじゃないかなと思って、そういうなんかあの学校での上映とかも本当はできたらいいだろうなとかいろいろ考えたんですけれども、まあ、今後今もう出来上がって今現段階では劇場での公開っていう形で展開されてますけれども、これをこの作品をもって今後なんか違う展開をしようとかそういったことは今考えられてますか？まあ、サンクチュアリーという言葉を源さんが言ってくださいましたが、あの安心安全なこの場所居場所で、自分の本音を言っても、大丈夫という、誰から責められることもないっていう、そういう、まあ、空間っていうのはすごくあの大切だし、この社会にあの本当にもっとたくさんないと、ならないなというふうに感じます。で、じゃあそれが、どうやったら実現できるのかというところで、やっぱ子どもたちがあの、まあ、あの映画にあのプリズンサークルにも出てくる人たちは子ども時代にそういう場を持てなかったんですよね、で今その刑務所の中でサンクチュアリという場を形成しているわけですが、あのやっぱりその若い人たち、あの中学生とか高校生とか、あの子どもたちにこの映画見てもらいたいし、まあ、源さんがおっしゃられたように、その学校であの上映していくっていうようなことは、まあ、素晴らしいと思うので、私の中にはその学校をターゲットにして見せていくっていうアイデアはなかったので、ぜひそれはあのいただきというか、やっていきたいなというふうに今思いましたが、子どもたちが、まあ、すごくこう傷ついていて助けを求められないっていう状況が まあ、あると思うんですよね。だからその映画を例えば学校で上映するときは、保健の先生とかスクールソーシャルワーカーとかカウンセラーの方とか、一緒に見てもらったりとか、そういう人たちがいるよっていうことを、子どもたちが助けを求められるよっていうことをぜひ知らせてあげてほしいと思いますし、まあ、虐待にあったり DV の家庭で育ってたり、まあ、すごく貧困貧しい生活をしていて食べることもままならないというような子たちへのサポートとか、そういうことをこう具体的に助けを求められるようなホットラインとか電話番号とか場所とかっていう情報もですね、ぜひ映画の上映するだけではなく、その場で提供していただければなというふうに思います。あとやっぱりこの映画を上映していていろんな相談とかを受けるんですけれども、多いのが親御さんたちですよね。で、保護者の方たちも実はすごく虐待されていたとか DV の家庭に今いるとか、そういう方たちからもこの映画を見て非常に自分につながってしんどかったっていう方たちがたくさんおられます。なのでやっぱり子供はもちろんですね、親御さんも助けを求めたり、助けてもらえる場所っていうのが必要だと思うので、ぜひそういう方たちにもたくさん見ていただきたいですが、同時にそれアクションにつなげていくようなそんな仕組みがこうできていったらいいなというふうに、ね、思います。ありがとうございます。じゃあ、最後の質問になるんですけれども、今回、プリズンサークルもそうですけれども、ちょっとライファーズとそのトークバックの方は、ね、エイズに感染された女性たち の演劇を通じた表現とか、そういったことでなんか坂上監督の作品を 見ていると、本当にその人の内面だったりトラウマだったりとか、そういったことをテーマにしているのかなと個人的には勝手に捉えてたんですけども、作家として今後も含めて坂上監督がテーマにされていることっていうのがあるのかなっていうのはちょっとお伺いできればなと思って思います。私が作る作品はおっしゃる通り、全部トラウマのその後をどう生きるかっていう話だと思うんですね。で、この社会は往々にしてこう
予防っていうんですけど、もちろん問題が起こらないことが一番いいんですけれども、予防をするためにも今実際何が起こっているのか、今まで何が起こってきたのかっていう問題をちゃんと把握する必要があるんですね。でもこの社会ってその問題を把握する前に問題はないかのように振る舞ってしまう傾向が強いと思うので、まあ、私もこれから作っていく作品もそうですし、今までの作品もそうでしたけれども、やっぱりその問題がどんな問題があるのかということをちゃんと向き合って、それを出していく、それと同時にそれにどう向き合ったらいいのかっていう、対応の仕方みたいなものはこれからもずっと多分追い続けていくんだろうなというふうに思います。ありがとうございます。では、坂上香織監督の、インタビューをさせていただきました。プリズンサークル、本当は、今から2週間ぐらいまだ上映する予定だったのですが、シネマアミンゴでの上映は今、次の上映時期はまだ未定ですが、必ず、シネマアミンゴでまた上映したいと思いますので、皆さんご興味のある方、ぜひ見てください。また、ちょっとね、今、このコロナの中で、映画館行かれるのはちょっと難しい時期かもしれませんが、シネマアイミンゴに限らず、この作品ぜひ皆さんに見ていただきたい作品なので、皆さんご覧になってください。どうもありがとうございます。